し、じゃあ荷物を下ろしていくよ。分かった。よし、楽しみ。よし。あのテントを二人で使うってや、楽しみや。ね、初めて二人でやるけね。うん。よし、持ち上げれた。いけた。お、すごいじゃん。うん。じゃあテント、そこの中からハンマー探してくれる？ハンマー。靴脱いでいい？いいよ。ちょっと父ちゃん、1個忘れ物したわ。何？テントの下にね、敷くシートを持ってくるの忘れてしまった。あ、まあいいやん。まあ多分大丈夫、ね、帰ったらまた嫌になるしそうね、うん、よし、じゃあちょっと広げるよ。うん。これはね、こうやって外側を向けて、うん、これで、間違えとったんやったところ。全部間違えたんやろ。ごめん。よし。やっと。まだあるよ。うわ。あ、それは最後やけ。これなんなんやろ。じゃあここのファスナー開けてくれる？うん。よし、あと1個。そう。よいしょ。広っ。なんか最初見たよりなんか狭い気がするけど。これね、まだね、全部開いてないけ。え？完成が白くなるっていうこと？そう。これより。そう。これじゃあ前のウサギとテントと前と一緒や。ウサギのやつのテントと。じゃあ今度は。うん、なんかツリーみたい。またね。うん、釘。釘をちょっと出しよって。おって。釘ってないんやん、したん。釘なんぼしたろうね。1000ぐらいは行ったよね。中入っとっていい？中？まあいいよ。やった。すごっ。いい感じ？うん。うわぁ、すっごホール、さっきあったの。ホール、どこ？棒？あの？これ合体していくんやろ？合体できる？できる。はい、じゃあそれを持ってきてください。あ、そういうことね。そこにやるっていうことね。そう。よし、いくよ。うん。よいしょ。一回中広げてみる？うん。そうね、いいんじゃない？こうやって広げようか。これぐらいにする？この寝袋、そこにあるのがね、僕の寝袋だから。よいしょ。それ。これ？うん。それを。よし、いいよ。出して。オッケー。結構長い。うん。まだね、ぺしゃんこになっとるけど。それはね、空気が入ったら広がるけ。見て。どうやって空気入れる？あのね、ほっといたら空気が入る勝手に。いや、疲れたね。うん、準備するのに。うん、何分かかったんやろ。結構かかったかもしれない。薪ストーブいるんかな、これ。
いらん気がする。ねえ、あったかいね。夜になったら寒くなるんかね。うん、ここ山やて。一回じゃあ準備が全部できたら、ここで探検する、うん、ねえ、それ面白いかもね。うん、久しぶりに来たもんね。うん、たまには動画でやるのもいいでしょう。でもそれまだカメラに近づけて見せてあげてないんだ。だけどなんか知らない人もおいて。知ってる人も多いんじゃない。うん、子供がおる人だったら知ってるやろ。まあ、なんか彼女からってなんか子供が見とるやつじゃない気がする。大人が見とるみたいな気がする。そうね、でも大人が見とるってことはその大人の子供もかもしれないでしょう。おらん気がする。まあまあでも一応見せてあげたら。1290円したんだけどそれ。うん、まあいいよね。うん、ところで靴下はどうしたん。靴下あそこにいるの。ちょっと待って。この中にこの靴下をこの中に入れてこの。よし、どこ行く。どこ行こうか。好きなとこでいいよ。あそこ。あっち。うん、あそこでも登れる。登ってみる。うん、迷子にならんかな。まあ帰ってこれるよこれは。うん、あ、今なら水がない。ほんまや。行ってみる。どうする。行ってみたいけど父ちゃんが。じゃあ行ってみる。うん、父ちゃんが決めるって。あれ父ちゃんがこれ迷子にならんやろ。うん、あれコースが。そうそうそう、ね、そうそうそう。ああなんかひんやりするな。なんかここ寒いね。ちょっと寒い。なんか行く。どうする。行こう。行く。冒険はこんなすぐには終わらないぞ。よし、じゃあ行ってみよう。お先に行こうぞ。お先に行こうぞ。怖いんやろ。だって前になんか降りそうやん。まあ、あでもこれ水があるって行かれんのじゃない、ここ。あ、ほんまや。今ならチャンスかと思ったのに。ねえ。まだあったんや。じゃあ他のところを冒険しよう。はい。うわ、最悪、こんなすぐに終わった。え？父ちゃん濡れそうだったよ、すごい。え？けど、行ってみたい。気になる、気になる。どこに行ってみたい？え？あっち？あっち？あ、まあ、じゃああっち行ってみる？ずーっとまっすぐ。どこの通るかだと？そうしようか。全然冒険にならんよ。そうね、誰かさんが冒険しようって言ったのに全然進んでくれん。いやいや、いいじゃん。行けるところ行こうよ。え、じゃあどこなの。だってこれ動画撮ってよったら危ないとこ行ったら後で母ちゃんに怒られるじゃん。なんであんなとこ行くんかねって言ったら、うん、母ちゃんボコボコに殴られるかもしれん。もっと走って走って。遅いぞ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 。お、あそこに。あ、遅いぞ遅いぞ。あれ入れん。あれ、あ、今閉め、あ、大丈夫か。よう分かったな。あれよし。あれ、うわ、父ちゃんも乗れるんやな、これ。父ちゃんも乗れると思うよ、多分デブのくせに。あ、それ動画で言ってるよ。言ってんか。うわ、なんか勝手に動く。ズルだった、ズル。
やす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 。Oh my goodness! うばいばびばいぼう。じゃあどうする？薪ストーブの準備する？する。まず。これ開ける。そうそう開ける。上にやって。あれ。どうする？あん。で、燃えるやつ。この黒の？うん、あれ。これか。うん、それちょっと貸してみてね。で、燃えて綺麗になるやつは？それは後。じゃあこれを真ん中と。これを折るん？うん、そのまま入れていいよ。今度左側に置いて。こっち。反対。そうそう。この上にやるようにしてね。折って。もっと細いやつなかった？もっと細い。寒くなってきた。話しとる間もどんどん寒くなってきとる。寒くなってきとる、分かった、うん、父ちゃん上着しとる手じゃない。じゃあ僕も上着着たらいいんじゃない？嫌だ。嫌だ。ちょっと火をつけるだけは父ちゃんやるね、危ないけ、うん、やけどしちゃいけんけんね。それでやった方が早かった気がする。でもね、ここに火をつけなきゃいけなかったね。寒いけど我慢してブランコしてくる。ちょっと待って、まずこれ火をつけるけ、うん、もうお手伝いないやん、だって寒いのに。今から暖かくなるよ。マジ。煙出てるか見てくる。うん。ちょっと手袋なしの方がやりやすい。痛くならん？痛くならん。木のね、トゲが刺さったりするけどね。うん、けど全然痛くない。黒いやつ持ってきたのに、なんか意味ないって、なんかもったいない。黒いやつ、その下にあるやつ。うん、あ、後でやるよ。ああ大丈夫。まあ早く夜になったらこれ出てるのに。ああ、そうそう、それ楽しみなんよね。うん、それね、父ちゃんね、お友達に回ったやつやけ、うん、また紹介しようや。うん、一回も使ったことない。うん、ちょっと見せてあげて。これね、なんかこうやってやっとったらなんか狭く感じるね。うん、床に寝る方が広くなるかもね、やっぱり。うん、床で寝た方が広いわ。じゃあ次はそうしようか。うん、まあもうチャンスはないけど。うん、また行けるやん。うん、ここ行けるまた。うん、まあここじゃなくてもいいし。うん、
そうそう、そんな感じでいいかな。色変わらん気がする。ちょっとずつ変わっていくんじゃないかな、きっと。あ、なんか青になっていっとる。おお、ほんまや。色が変わってきた。綺麗と。いいじゃん、うん、こんな日初めて見た。生まれて初めて見た。うわ、やば、気に入ったかも。気に入った。うん、やば。これはね、うん、あの父ちゃんのお友達のアオリナさんっていう人からもらった、うん、アートファイヤー。あ、お菓子ももらった。お菓子ももらったね。そうね。これ最後の1個はどうするん。最後の1個はまた今度やろう。うん、渡すんじゃなくて、まあ今日やってもいいし。うん、1個食べていい。これいいよ、噛まないで。頭食べるね。うん、おー、見て、こっち側から見て。何、やばくないよ、そんなに。ほら、やば、レインボー。でも青い光もあるし、緑も赤も。あ、緑もあるんじゃん。緑もあるの。うわ、見て、下がったら超やばい。あと1個チョウちゃん食べんさい。わかった。一回さ、うん、暗くしてから見てみたい。ああ、暗くする。うん、暗くしたらなんかいい感じになりそう。ああ、そうかもね。うん、じゃあ行くよ。うん、一。お、すごっ、一つだけ光ってる。ほら、ほら、言った。すごっ、いいね。うん、電気消したらすごいね。よく見えるね、電気消したらね。終わってほしくないな。なんかずっと映っとれてさ、これがなんかさ、うん、早送りしてそう、みんなこれがやったら。どれ。あの薪ストーブずっと映しとれて、なんかみんなさ、なんか早送りしてそうなんや。みんながなんかずっとそれ映しとっても、うん、なんか遺伝ね。遺伝って。ちょっと薪入れようね。うん。一回星見ていい？あ、待って、父ちゃんも行きたい。うん。なんか結構ありそう。あ、じゃあこの黒いやつ入れればよかったな。うん。おがらいと。あ、お、なんか落ちた。まだなんけどさ、あと何分で寝るん。あと2時間ぐらい。2時間おって、ちょっと眠くなってきた。ちょっとだけ眠たいかも。ちょっと眠たい。それを中に入れていって、うん、そうそう。で、これもね、これもそっち側の中に入れて、そうそうそう。オッケー。うん。これどう？いいよ。これって 100% 家絵よね。動画よ、ビデオ。絵やろ、多分。絵じゃないよ。え、本物？うん。え、じゃあ中、じゃあ本当は中に人間が入っとるん。そうかもしれんね。でも、なんか声がやばいよね。声がね。うん。これ本当に人間なん。なんか声が人間じゃないよ。なんか声が人間じゃなくない？
あったかくなってきたぞ。あったかくなってきた？うん。いいじゃん。うん、寝袋もあったかい。うん。靴下捨てないのにあったかい。あのさ、緑のデブおったやん。うん。あれってなんで鎖でなんか引っかかっとるんかね、誰か。ああ、ペットにしたんよ。ああ、人間を？そうそう。なんでペットにしたんやろ。珍しい系じゃない。ああ。でも一番、この中で珍しいのは多分犬よね。犬が一番珍しい。犬は出てこんで、確かに。うん。犬とか猫が一番あるよ。あ、ちょっと犬おるか。犬おった。あの、なんか、余裕で撮っとる。そうね。余裕って感じで撮って、犬おる。ちょっと忍者邪魔じゃないと思う人誰だと思う？チューバッカ。チューバッカってあの緑の？いや、犬みたいなやつ。これ？うん。え、なんで人間じゃないと思う？え、だって人間じゃないじゃん。え、けど立っとるやん。あ、服かもしれんよ。あれ目立って見えんようにして。これそうって人間じゃないと思う。そうね、なんかあったかいけ眠くなってくるね。うん、さっきから言ってるけどあれずっと動かしてないやん。あ、カメラ。うん、動かそうか。なんか早送りするってこんくらいやっとったら。そうね。落ちてくれよ。あのね、何運んだらいい？中にある椅子を運ぼうか。さっき畳んだやつ。これ？あ、それしようか。あ、そうや、これ木の栗。ああ、松ぼっくりもらったやつ。松ぼっくり。これじゃあ大事に取っとこう。で、あとは、あ、手袋。あ、手袋。やっとできた。見て見て。おお、めっちゃ上手じゃん。綺麗になってるよ。
じゃあそれ任せてもいいかな。うん、はい。できた。できた。じゃあ今度はね、うん、ちょっと難しいかもしれない。何？楽勝よ。この薪ストーブの中に、うん、その煙突を入れてってください、うん、全部入るはず。ちょっとだけ楽勝かもわからんけど、ちょっと頑張ってみて。お、すごい。やるね。ちょっと楽勝。ちょっと楽勝。ていうか楽勝すぎる。3回目でできたて。3回目でできたんで早いね。うん、ちょっとじゃあこれ冷ましておくけね。あ、やったー。世界中の人が出た。濡れてないよ。ちょっと見てもらう。水ちょっともない。濡れてるとこない？なくない？まず濡れてるところだったら、ほら、ん、ここあんなばタオルあったよね、茶色い。あったよ。あれで拭こうか。タオル？うん、あった。これで濡れてるところちょっと拭いてみようか。うん、ちょっと触って。うん。お、いい感じ。他にはないかな？濡れてるところ。この辺も大丈夫か。雨が降ったけな。うん、雨降ってなかったらすごい。すぐ帰れたんだけどね、うん、本当はもう雨降ってなかったら帰れとったてよね、多分。そうそう、でもしょうがないね、雨降ったもんは、うん、じゃあ次のお手伝いもね、あそこに窓が開いとるやろう、うん、チャックで。そのチャックを全部閉めてほしい。3つあると思う、うん、あともう一個かな。今分かったんやけどさ、うん、普通にない方、何もない方が広いやん。何もなかったらね、一番広い、それは、うん、よし。うわ、なんだこれ。それ抜いてもいいよ、ハンマーで。うん、折って。3つあると思う、そのそれと同じやつが。折って。ね、こうやってなっとるやろう、うん、これはちょっとこっち来てもらおう。ここを押さえてこうやってやったらきつくなるんだけど、うん、これをこうやってやったら緩まる。じゃあそれはやらん。うん、そこだけね。 OK、 緩まった。そしたらこれを外すから、これを合体じゃなくて壊す。そうそう、分解。それお願いしよう。じゃあもう大丈夫やね。大丈夫だったらこれを閉めてしまおう。よし、なんか閉めたらやばい。じゃあさっき教えたみたいに
また緩めようね、全部。全部？全部でいいよ。そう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 。さっきね、父ちゃんね、うん、あの入り口閉めたやろ、うん、入り口閉めたんやけど、うん、実は間違っとって。何？よう考えたら中にね、うん、棒が立っとるだろう、うん、棒取らんじゃいけんじゃん。もうねえ、頭大丈夫？病院行く？はい、ちょっとじゃあこれから入ってください。ちっこい人行ってくる。はい、ちっこい人お願いします。倒せる？難しい？おお、すごいすごい。おっせおっせ、頑張るぞ。おっせ、次これを壊す。分解しよう。多分もう会えんよ。また来るんよね、ここ。また会えるやろ、多分。じゃあね、バイバイ。楽しみです、とこ。ね。バイバイ。バイバイ。あ、ありがとうございました。また。はーい。でも、いつ来るかわからんよね。まあ、いつ来るかわからんけど、土曜日とか来たら会えるんかな。今回土曜日のおったじゃん。うん。また土曜日、今度来てみる。来れる。